やば。それはあれですか、ボタン押すの失敗した感じですか。押すの失敗しました。あ、ちょっと通ってなかったです。 LX やっインタービュー来ました。トアさんと来ました。こんにちは。ゲットしました。今日はなんとトアさんもジンバルを持って参加します。この入場証ホルダーのとこでウィーン、ピンク、ピンクなんでピンクもらいます。すごい。このストラップを、これなんかお疲れさんの机の上にあったの見た気がする。ああ、そうですね。来ましたよ。もう来ました。ほらほら、わあすごい。わあ、もう知ってるメーカーばっかりですよ。あんなメーカーからこんなメーカーまで。これは絶対楽しいですよ。すごい、すごいっすね。そのフロアだけですか。そんなことないです、そんなことないです。ウォッチアウト、プロジェクターの展示かな。いや違う。あ、ええ、プロジェクションマッピングってことかな。ああ、そうですよね、うん、ホログラムだと思った最初。ホログラムが置いてあるのかなと思った。あ、そういうことか。いや、うん、タイヤが一瞬本当にホログラムなのかなって。タイヤが回ってて、すごいな。これこれドリキンさん家にこれさっき宮本さん来てました。まあ宮本さんにね、なるほど、こういう時計まで見れるんですね。あのガチのテレビ局とかにある絶対食らないとか。でもおしゃれですね。おしゃれ、うん、いや家に欲しいですよ、うん、AVI ウエスト、これすごいですよ。今これ映ってるのがここにある iPhone、 iPhone のやつが映ってるんですけど、 めっちゃ綺麗なんか iPhone カメラなんで、なんかブラウザーで、専用のアプリじゃなくてブラウザーで管理できるらしいです。これ今サッカーがの中継してる体で映してるんですけど、うちサッカーが流れてて、これすごいな。でこっちは iPhone でライブもできるよって。でそのやってるブツがこれですね。これすごいな。一ノ瀬さんどうですか、これ AVI ベスト T3 かな。これ、これは T3、 T3、 そうですね、 T3 ですね。あの例のフジノンレンズが、はい、シネマレンズが少ないんですね、はい、使えちゃうってやつですよね。 E マウントは、はい、あちらにはソニーのカメラが付いてますので、はい、E マウントの、まあ、シネマレンズで、はい、こちらはまあ、X のカメラですから、はい、X マウント用のレンズです。このレンズはもう販売して、はい、してます、はい、ちなみにお値段、お値段的には50万ぐらいですね、はい、やっぱそんぐらいしちゃいますね、はい、完全にスポーツ中継のあれですよ、ね、ここでレンズ、カメラを触れるっぽいですね。僕が欲しかった VP83 とあのドリキンさんにこっちにしないって言われた VP83F、 ここに液晶がついてました。ああ初めて見ました。桃がこういうのなんて言うんですか、俗に言う反響するなんかなんて名前が出てるかな、リフレクターなんだろう。めっちゃかっこいいこれ、音を反響するやつ。完全にインスタスポットだから、トアさんが今今からあげますインスタ投稿しまくってます。インスタおじさんですこれが家にあるってことですね。これこの一番ちっちゃいのがなんか色違いで白と黒があるって。でこれか、あーすごい、これが特定した特定した、これが安坂兄さん、ドリキンさんにおすすめして
グルドンのマッサーも持ってるというモニタースピーカージェネレックですよ。もともとはかっこいいな。これがドリキンサンチャーってやばいね。やっぱあの人すごいね。オフィスにもあるってことですよ。そうそうそう。出た出た。来た来た来た。俺これ持ってんですよ。俺も持ってんですよ。俺も持ってんですよこれ。これも持ってる。ああ。こっちも持ってる。これがノブさんが持ってる方ですよね。うん、スピリット。アストン。我々のアストンです。これもアストンなんですよね。アストンが出してるだったと思いますけど、うん、アストンのロゴあるから。これでポッドキャストをやっている3人で、このアストンでポッドキャストをやっているヤバい集団がいると思う。あーでも、あーそうか、ローランドだから下もローランドなのか、そういうことか。ローランドの一番新しいオーディオインターフェース、かっこいいなこれ。我々のやつよりやっぱ光ってますね。これなんですか。これがあのロニーツのジンバルのコントローラーです。マジで、はい、おーすげーすげーすげー。滑らかですか、はい、気持ちいい。パウンとチルトとロール同時に回しても大丈夫ですか。もちろん大丈夫です。おおおおおおおそこに僕ロール入れさせていただいてっていう感じでですね。へ、完全に業務用ですね。そうですね。本当？ドローン、ドローン。あ、ドローン。これはもうどっちなの？これフェイユーテックです。あ、フェイユーテックです。あのコンデジが乗る。こういうのいいですよね。このサイズ。あのミラーレスだとやっぱ、はい、ジンバル大きくなっちゃうんで、彼みたいに重たいな重たいな感じです。これめっちゃ軽いですよ。抱えないといけない。こういうのがやっぱいいですよね。楽ですよ。これならなんだろう、気軽に。気軽れないですよね。そうそう。ありがとうございます。いえ、そうですね。DJI にも。こういうコンデジが乗るスタビライザー作ってくれとは言ってやがって。本当ですか。いずれ出るかもしれない。ローニー S ミニみたいな感じ、はい、ミニみたいな。SS っていう感じ、まあ、スマホのケース、うん、あ、GH5 だ。 GH5 ボディ内で動くのこれめちゃくちゃいいですね。ここが動いてるみたいなことですよね。そうですね、まあ、AF のモーター使ってるだけです、うん、そう。だからローニー S これがあるから欲しいんですよね。これは GH5 とは、僕も一応 GH5 持ってるんで、あの喉から手が出るほど欲しいですね。最高です。最高です。ここだけですか、ね、これこそこれだけです。今フォースプロで展示してました。これあ、なんだこれ。どういうことですか。ここに IMU とジャイロが入ってまして、え、これ持っていいですか。大丈夫、受信機が今ケーブル1本で繋がってました。あーすごい、すげえ。これギュイーンってました。あー、そうですね。ロール入れてないんですけど、はいはい、一応これ、ね、こういう風にすればこいつもこういう風に、おー、なるんです。今入れてないんです。これはどういう時に、まあ、やっぱ危ない場所とか高く上げたい場所とか、ああなるほど、目の前にダイナマイトがあってそれの爆発の映像を撮りたいなと。どういう状況ですか。遠くってこれどのくらいの遠く。自転車に乗せたりとか、ああ車に乗せたり、あ結構使われてますね。それ前の車に乗せて後ろの車でこれを見ながら、あ、それめっちゃ良くないですか。こいつ自体をクレーンに乗せて高く、もう本位つけて高く上げて誰かと思います。父さんこれめっちゃ面白いです。ちょっとやっていいですか。あ、動画撮ってくれました。そうです。はい。あ、大丈夫です。トワさんもチャレンジ。どのくらいまで距離いけるんですか。多分この会場内だとちょっと違う。いろいろなんか電波飛んでそうですし、ここ。まあでも30ぐらいは。面白い。なんかドローンをやってる気分。ああそうです。
トアさんはジンバルを脱出して、僕は今これ GH5 で撮ってます。 LX100 のバッテリーが死にました。あー、やっぱいいな。ほらほら、ほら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 こんなこともできる。バービー、this is quite big this time. But it will be more affordable than the other. 一応ファンが回ってますね、今。The idea really is to create the affordable filmmaking equipment for our target audience. これがドリキン産地にあるアプチャーの 120D2。これが自宅にあるって頭もおかしくないですか。こんなの、うん、これすごいね。アプチャーの中の人に会いました。ドリキンさんのことも伝えておきました。すごい、ありがとうございます。 Thank you. Thank you. すごいな、三脚のガチさが半端ない。全部カーボンですね。お願いします、はい、ここから、あ、スマホケースになってるんですね。あーあーあーあこっちか、僕あんまりない ケースもかっこいいです ね、こんな感じ、うん、っていうのがこのうち出る予定です。来年ぐらいですかね、うん、年末には出るかな。おお、ベルボンがこんなのを作ってとは 知りませんでした、はい。まあ、こういうのをやるんですよ、うん、あ、割と初公開ですよ、うちのこれ。本当ですか、はい、ぜひあの出た時にはあの紹介してください。あの本当ですか。1個あのあげるんで。本当ですか。いや、いいですよ、本当。いいですか。そうそう、あのほらスマホ用品はうちあんまりやってない。あ、なんか現地取られてるようであんまり確定してると言えない。あ、カットしてきます。1分の1のフィギュア見たの初めてかもしれない。太ももとかすごい。はい、大丈夫です。はい、またまた。そうしますとね、自分の体が見えますよね。はい。この世界の方に自分ゆだりが自分の。ああ、近づく近づく。自分が。自分の中に入っていく感覚。すぐそこに。はい。最後は一個ね、リアルタイムで持っている感覚。ちょうど音声がドライバーの方に伝わっているので、はい、指示出していただければ。あ、じゃあ時計回りにくるくる右で右ですね。シールこういうパッケージ。こっちを見て。おお、連動してる。そちらの映像をこちらの方は見て。はい。でまた左に戻りましょう。はい。すごいことやってる。父さんがカールサイスの中の人に名刺いただきました。名刺いただきました。動画も紹介してなんかもしかしたらフェイスブックで社内共有されるかもしれない。やばい、サイズ、サイズ代表になっちゃう。東京ディズニーランド動画。西九に。これすごいな。ご来場のお客様に中国のなんか最新テク事情みたいな。8K の 60p 10ビット。すごい、そそりますね。アズラボってブース来ました、来ました、ローランド。あるでしょう。こん
にかけたローランドの新しい静止画はその2つの入力とは別のその後段にあるスイッチングって言うんですか、静止画テロップ載せたままで AB の切り替えができる。なんかすげえ滑らか。一応クロマキーバックに、はい、そのこら辺が真ん中、この辺が真ん中、気持ちいいですね。そうですね、静止がここに近いところにあるんですけど、あ、滑らか。この小ささで、うん、1080が2つ入るのか、はい、それを1本に出してくれる、はい、なるほど。多分これ 一発押せば上に乗っかってる、切り替わるんですね。あ、そうです、上に乗っかってる、上の数的には 2.5 これおいくらですか。これ7万円ぐらいです。あ、個人でも頑張れば。そうですね、 YouTuber 系の方とかも、はい、すごい。これあのこうやって小画面、あ、すごい小画面の合成すごいワイプ、あのバラエティ番組の芸能人の顔が出てるみたいな、はいはいはい、あ、すごいすごいすごい、自由自在、逆バラエティ番組っぽいですね。すごいソニーのバカでかい画面。カメラポジションが、yeah. And auto aiming, auto aiming. So I move this, stays. そう、これすごいっすよ。あ、この映像と。Press this. Aim. Turn off aim. Turn off. Press. Now camera. Oh. Oh. This is from menu. Yeah.Now press A. Camera goes back to position 4. Press 2. So you can store as many positions as up to 10. Whoa! すごいなこれ。Thank you.
ういう環境で、あそこにアンリアルエンジンで作った 3D の空間に僕らはブルーバックでいたっていう、これすごいな。わあ、すごいすごい。モデル以外はちょっと土足あの靴用意してなかったので。シグマブースあるんですけど、あの置いてあるレンズが全部シネレンズだから、我々の知ってるレンズで置いてないですね。なかなか普段拝めれない。すごいですね。来た来た。もうメインと言っても過言ではないブラックマジックブース。見てくださいこの広さ。方が全然違う、うん。広くて何も置いてないくて。背景がボケすぎて合成みたいになってる。ドコモの 5G が体験できるブースなんですけど。なんとなんと、ただいま40分待ちで、あっちにね、並んでんですけど、中で何が行われてんだろう。 5G の特徴を生かして超高裁映像をリアルタイムかつ高視覚で合成することで、まるでその場に入り組んでるような高臨場感と没入感。ああ、バーチャルリアリティですね。ダヴィンチリゾームの天使バージョンが最新です。 8K の 60p で編集とカラグレができるよって、今バイキングで映像が流れてますけど、VR バイクです。すごい溶かしてる。あー、いけた。お、はい、パクるという言葉は悪いですけど、はい、盗んでいくというのが、はい、この拝見部の趣旨でもあるんで。そうですね。これは多分入ってると思います。フックのミートアップが今やってますね。GH5S で録音してる、録画してる。映像研究所、ミラーレス編、シネマカメラ編、映像拝見部。あれだ、みんなノルディスクです。ノルディスク、これこのテント、みんなめっちゃリラックスしてる。人をダフにするソファー、あのソファーがこれなんです、あのソファーがニトリとかそういうとこじゃなかった。そう、日本上陸するらしいです、ダミン人間ソファーが。アトムスのブース、すごい人、すごい。ナブショーのブースがあります。すごいすごい。すごい、俺がディスコードで言ってたこのサムスンの SSD とこれを使った、ないサムスンブースだけど、しかもサムスンの SSD ブースなんだ。このレンズがめちゃくちゃ手ぶら欲しい。1200オリンパスの、あれすごい相性がいい。ハハハハ。
とこだ。インスタ僕フォローしてる。おお、ジウの新しいプレーン3。ちょっと電池今切れちゃった。ウォーリーさんですよね。はじめまして、いつも見てます。いや、とんでもないです。いや、ここすごいですね、YouTuber だらけで。そんな、最近なんて全然やってないんで。はい。ウォーリーさんに会いました。生ウォーリーさん。ハハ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 。はじめまして。はじめまして。いつも見てます。ありがとうございます。はい、YouTube やってます。ビヒトナイトです。おお、生のやつ。生のやつ。おお、ちょっと待ってください。マジっすか。マジっすよ。ジャンボ、ジャンボ、ビヒトナイトでしたね。覚えてる。ありがとうございます。ありがとうございます。ダンボさんっておじさん。あ、わかりました。あの名古屋の11人、はい、そうそうそう、はい。ノリゴトウさんがポッドキャストを前で、はいはいはい、あのポッドキャストを我々聞いてる仲間なんですよ、はい、だからダンボさんも僕ら知り合いなんですよ。あ、僕もダンボさん、はい。あの本当に沈められちゃいますから。そうですね。下手なこと言うと昨日来てましたね。そうですね、うん、昨日来て、もう飲んでいるのって言われて、いやなんか話が来ちゃいました。そうなんです。あえて感激です。こちらこそありがとうございます。ご意見いただいて。3日間、長かった。長いですよね。出ずっぱりです。出ずっぱりです。なんかートークショーとかイベントのあれもやったりして、新しい商品の、はいはい、なんかレビューというかこの場でなんかレビューみたいなの、はいはい、無茶ぶりもいいとこです。フィールワールドのモニター初めて見ました。あのモニターがひっくり返るやつ、いろいろある。知らないジンバルメーカーだと思ったら、ここのやつが見たことある。ドリキンさんの動画で出てきた。これは6500かな。あ、違う、アルファだ。アルファ製品。あー、ジンさん、ジンさんカメラ、ジンさんカメラ。憧れるとわさんを、また来年も来てくれるかな。いいと思う。ジャンボありがとうございます。